テレビ局の記者たちよく白々しく質問してるなって思ってました。ジャニーさんの犯罪よりもそれを隠蔽して一緒に加担してきたテレビ局中心としたメディアの犯罪だと思ってるんです。だからこんだけ長引いたんです。彼一人の犯罪者だったらそんなことない。逮捕案件ですから。こんなのは逮捕されなかったのはなぜなんだと思います。テレビ局が全部思ったからでしょ。例えばね、ジャニーズ事務所がダパンプを出すんだったらうちのタレント使わせないよって言ってダパンプを追放していくわけですよ。でそれは共演 NG をされた側の人間からするとよくわかる。やられたのは梨本勝さんですよ。降ろされた理由ってこれですから。あ、そうなんですか。他の芸能リポーターに対して、はい、みんなこれは犯罪なんだから、はい、ちゃんと報じようぜって、それがジャーナリスト芸能リポーターの責任だって言ったらどうなったかというと、テレビ局が全部降ろしたり、ジャニーズじゃないですよ、テレビ局が降ろしたんですよ。明確にジャニーズのことを扱うんだったら出さないって言ったんです、うんうん、もしその時きちんと対応してれば、うん、何百人という被害者を生まなくてよかったんです。 AI テレビノーボーダースタートです。